こんにちは、ゼキザップです。今回はホンダ太田販売さんのお客さんが CT125 ハンターカブをかっこよくカスタムされていたので紹介していきたいと思います。はい、こんばんは。おー、ゼキさん、どうも。これですか。来ましたよ、吉村マフラー。話題のやつですね。半年待ち。なんかすっごい渋い色だよね。この人センスがいいっすよね。センスがね、完全に黒いパーツだけを取り入れてるという、ね、ホンダのマークも黒のやつに変えて、で風防もブラック、ね、ハンドガードもブラック。メーターは竹谷の、ね、これすごいですよね。見てください、このクリアな、おくう、じゃん、日付も出る、じゃん、見てください、電圧計、時計、テンプメーター、あ、電圧か、すごいね、ちゃんとギアの、ギアも出てますよ。この温度っていうのは油温になるんですか。これは油温計ですね。あ、すげえ。マフラー以外も見どころ満載のカスタムですね。見どころ満載の、またセンスのいい感じですよね、うん、すごいな。出ましたね。あ、そこもカバーがついて、カバーがついてね、またね、このヘッドライト、あ、いいんじゃないですか。すげえ、オーナーさんのセンスが光る車両となっておりますね。ああ、純正状態はシルバーが入ってるけど、ここまでブラックを入れると締まるんですね。締まりますね、これが純正、ね、こちらがカスタム車。はあ、なんかボリューム感が、これもあれじゃないですか、ベルトドライブの方と一緒にこれも展示してもらって、北関東株主総会でやってもらいたいですね。でもさらに強者がいっぱいいるから普通に見えちゃうかね。いやいやいや、そんなことないし。そんなことない。でも2台とも太田販売を代表するカスタム車両、代表するねお客様なんでと思います、うん、じゃあメインのマフラーいきますか。さあ、行きましょう。見てください、このね、あの特徴的ですよね。今まで売ってたマフラーとは全然違うタイプ、ね、全然違うタイプでね、またこのシルバーにね、このマッチングが最高にいいですね、うん、この辺のね、デザインといい、取り付け方もやっぱり自分の森脇とは全然違うんですね。オフセットしてるというか、うん、このアームが、アームがね、うん、あ、そっか、森脇とは違うところと、うん、あともう一点森脇と違うところが、はい、大きな点が、うん、大きな点が、タンデムステップを、うん、こちら、うん、下に、オフセットしてると、オフセットして、ここにステーをかまして下に、うん、じゃあ吉村のマフラーの音でも早速いきましょう。早速いきましょう。一応まず普通のこの DJI の方で録音して、はい、で他のマイクでも録音してみましょう。さあ、じゃあまずは側面から、側面から、さあ側面にどんな音がするんでしょう。そう、アイドリングは静か、静かですね。これを上げたとき、ちょっとここのステーがビビっちゃうんですけれども、うん、このビビリオンを、迫力あるじゃないですか。迫力ね、ありますね。じゃあ比較用に純正もいっときます。はい、純正いきましょう。あ、アイドリングからやっぱ違かったんですね。違うね、もうこれは聞き慣れたんですけど、うん、やっぱり JA55 と6号は、うん、やっぱ静かですよ、6号は、うん、すごい静か、すごい静か開けてみます、うん、
こんなもんですか。やっぱ静かですね。静かですね。住宅街でも安心。安心。アイドリングは静か。静かですね。うん。じゃあこれを上げた時。上げた時。お。はい、それでは最後まで動画を見ていただきありがとうございました。こちらの吉村マフラー、今回の車両は新型ハンターカブ JA6 号の方ですね。での装着したサウンドになってきたわけですけど、まあ、だいぶ純正状態よりも低音の迫力が出て、まあ、かっこよかったのかなと思っております。で、てっきり自分このマフラーは旧型の方 JA55 には付けられないと思っていたんですけど、なんか吉村のページ見たところ旧型の方にも付くみたいですね。でなのでそっちで付けたらどんな音が出るのかっていうのもね、だいぶ興味が湧いてきました。まあ、ただ自分の方はもう資金が底をついているので、まあこれをね、まあ自分のハンター株には付けられないわけですけど、まあもし旧型に乗っている方で、まあ吉村マフラー見た目が好みだから付けてみるかと思った方がいましたら、ぜひねコメント欄でね、こんな音がしましたよとか、こんな加速が変わりましたよとか教えてもらえたら嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。